皆さん、こんにちは。iRepo AD のあっちゃんです。今回はタイムラインパネルです。動画を編集するにはタイムラインの仕組みを理解するのが大切ですね。それとタイムラインとプレビューはセットなんで、一部プレビューにも触れます。今、編集ワークスペースを開いています。これがタイムラインパネルですね。我々のような年になると、用語を覚えるのも大変ですよね。まだまだ知らない用語だらけです。でも、正しい用語を覚えると、検索するのが楽になるので、一緒に頑張りましょう。Twitter や Facebook などの SNS でおなじみかと思いますけども、タイムラインっていうのは時間軸のことですね。若い方々はタイムラインという言葉で理解できちゃうのかもしれないんですけど、私なんかは時間軸と言われた方がサクッと理解できます。まあ、そのまんまなんですけどね。時間軸に合わせて動画を設定する場所。これがタイムラインパネルです。最初はタイムライン、シーケンスなしとなっていると思います。ここへプロジェクトから動画ファイルを持ってくることで、新しくタイムラインが生成され、タイムラインには動画ファイルの名前が表示されます。プロジェクトを見るとタイムラインが作成されてますね。名前を変更したい場合は、このタイムラインの名前をクリックしてやると、そのまま入力モードになるので、変更できます。タイムラインパネルのタブも変更されました。横軸がタイムライン、つまり時間軸です。メモリは先頭が0時間、0分、0秒、00となっています。プレビューと連動しているので、こちらも同じですね。動画はパラパラ漫画の世界なんで、たくさんの画像を連続して表示しています。というわけで、0秒以下の00は、1秒間に表示される画像の枚数を表しています。一般的な設定は 30fps、つまり1秒間に30枚の画像を表示するので、00から29まで数字があって、30になると繰り上がって1秒00となります。それでは実際に見てみましょう。プレビューが1コマ進むたびにメモリの数値が増えていくんですね。ここだと分かりにくいのでちょっと進めます。この辺から。このように進んでいきます。そして29から1コマ進めると1秒と繰り上がっています。ざっくり編集したい方には不要な話ですけども、理解しておくといいことがあるかもしれませんね。最後にこの青い縦線ですが、プレビューが表示されている位置を表しています。頭の四角いところを掴んでドラッグをすると、このようにプレビュー画面も切り替わってますね。メモリのところをクリックすると、その場所へ青い縦線が移動してきます。また、動画を再生してみる。そうすると、青い縦線が移動していくのがわかります。タイムラインの一番下にあるバーで、時間軸を制御できます。掴んで左右に動かせば移動。両サイドにあるこの丸を掴んで動かせば、ズームイン、ズームアウトですね。まずズームアウト。そしてズームイン。反対側でもできます。このバーはマウスホイールと連動しているんで、ホイールをくるくるすると移動。オルトキーを押しながらくるくるするとズームイン。これはズームアウトでした。ズームイン。
マウスのある位置を起点とするんで、そこはちょっとコツが必要ですかね。縦に並んでいるこれらはトラックです。時間軸に沿ってこのように層になっています。音源に親しみのある方には馴染みの用語かと思いますけども、私が子供の頃は車で音楽を聴くには8トラックというものでした。ピンとくる方、お仲間ですね。陸上競技のトラックが語源らしいので、そちらをイメージしてもいいんですけども、私はかえって分かりにくくなったのでやめておきました。それと、画像編集や CAD なんかの画像を重ねる作業に親しみのある方には、レイヤーという用語の方がピンとくるんだと思います。私はレイヤー派ですね。この太めの線を境に、上が映像トラック、V1、V2、V3 と名付けられてますね。下側が音声トラック、A1、A2、A3 と名付けられていますね。動画ファイルを配置してみるとわかるんですけど、同じ時間帯に複数の映像や音声を配置できるようになっています。一つ目、二つ目。8秒05という時刻に2つの動画を同時に表示しています。ただし映像トラックについては上に重なっちゃっているので下の映像は見えなくなっています。今2つ目の動画を消してみると1つ目の動画が見えるようになりました。2つ目の動画を表示すると1つ目の動画が見えなくなりました。トラックの境界線へマウスカーソルを移動してやると、このようにカーソルの形が変わります。この状態でドラッグ&ドロップをしてやることで、トラックの高さを調節することができます。また、トラックをダブルクリックすることで、高い低いを切ることもできます。映像トラックでは、トラックを高く表示することで、サムネイルが表示されるんで便利ですね。一番左にある鍵マーク。これをオンにすると、トラックがロックされ、全体に網網がかかります。ロックすると、クリップを移動したり追加したりすることができません。ロックされていないトラックのクリップは移動できます。ロックされたトラックのクリップは移動できません。ロックされたトラックへクリップを追加することもできません。映像トラックの目玉マークはトラックの表示切り替えです。クリックするたびに右のプレビューが切り替わります。目玉に車線が入っているトラックは非表示状態です。音声トラックの M はミュートです。ミュートが色づいているトラックの音声は流れません。音声トラックの S はソロトラックです。S が色づいているトラックのみ音声が流れます。つまり、この状態とこの状態は同じ結果が得られます。他のマークは触ったことがないのでよくわかりません。プロジェクトからタイムラインへ動画ファイルをドラッグ&ドロップしてやると、こういう表示になります。これがクリップです。クリップはドラッグ&ドロップでタイムライン内を自由に移動できます。時間軸を移動したり、トラックを移動したり。ただし、映像は映像の音声トラックの中でしか移動できません。動画ファイルの場合、映像クリップと音声クリップがセットとなっているので、2つ同時に移動します。
こちらは映像クリップだけなので、単体で移動してやることができます。音声トラック領域には入りません。タイムライン用のツールはこちらにあります。が、初心者の私はまだ何が何だかさっぱり分かっていません。その中で一つだけ、左から2番目のタイムラインをスナップイン。これが超重要です。これがオンになっていると、クリップを移動するときに、このマークが出るので、ここで離してやればぴったりとくっつけることができます。磁石のマークであることも納得ですよね。これがオフになっていると、前の動画のケツがわからないんで、前の動画のケツを数秒削っちゃったり、隙間が空いちゃったりしちゃいます。そしてこれがトラブルの元になりました。この機能には S というショートカットが割り当てられているんですよね。だから、作業中知らないうちに S に触れちゃうと切り替わっちゃうんですよ。S、S、S、S。切り替わってますね。そうとは知らずにクリップを移動すると、さっきまで出ていたマークが出ません。触り始めの頃は、なんでとなりました。答えを知っていれば簡単。磁石マークをオンにしましょう。こちらが編集ツールです。タイムラインとプレビュー、両方で利用します。から順に、選択ツール、トラックの前方選択、リップルツール、レーザーツール、スリップツール、ペンツール、手のひらツール、横書き文字ツールとなっています。さらに、各ツールを長押しすることで、隠れツールがあることがわかります。これとか、これとか。Adobe さんのソフトの仕様なんで、慣れているとわかるんですけども、初めての方は解説記事を見ていて、うちにはそんなツールありませんけどとなってしまうことがありますよね。それでは、この中で私が普段利用しているものを紹介していきます。そのまんま何かを選択するのに使います。タイムラインでは、クリップをクリックしてやると選択されます。そしてそのクリップが白く縁取られます。プレビューでは、オブジェクトを選択すると、青い枠が現れます。クリップをカットするのに使います。クリップを任意の場所でクリックすると、その場所でクリップが切断されます。先ほどのスナップインをオンにしておけば、青い縦線のそばにカーソルを持っていくと、青い縦線の上下にスナップのマークが出るので、ここでクリックをしてやれば、青い縦線の場所でカットすることができます。ペンツールはこんな感じ。長方形ツールはこんな感じ。楕円ツールも同じような感じですね。ドロー系に慣れている方はすんなり理解できると思うんですけども、慣れていない方はドロー系ソフトの入門を見てみると分かりやすいと思います。文字ツールはクリックして入力欄を出したらば、あとは文字を入力するだけです。テロップもこれで簡単に入れられますね。さっきのお絵描きも同じなんですけど、タイムラインを確認してみると、新たにクリップが追加されていますね。今のお絵描きや文字入力がこのクリップに格納されているので、クリップを青い縦線から外れるように移動し、プレビュー画面からも消えます。先ほどショートカットをお勧めします。ショートカットを覚えると作業効率が格段に上がるんで、
最初は面倒だったり苦しかったりしますけど、慣れたら最高ですよ。まず最初におすすめしたいのが左右の矢印キーですね。これでタイムラインを1コマずつ移動できます。マウスでこれを実現しようとしたら、最大までズームインしないと厳しいんですけど、矢印キーなら簡単。その他のショートカットは各作業紹介の中に盛り込んでいきますので、お楽しみに。